年前に夜遅い時間のラジオに一緒に出させていただいたことがあって、その時も結構もう放送中でしょ。先輩がいたんですよ。今は桜坂さんなんですけど、欅坂さんがいたのに寝ちゃったんですよ。いやこれはすごいね。小池みなみさんっていう先輩がしょうちゃんって起こしてくださって、もう本当に助かりましたね。助かってないですよ。先輩に見つかってんだから。寝てるんだから。